窓際もあるけど。あ、窓際かまそうよ。窓際。うん。嘘かつだ。なんかスタ丼かすんできた。スタ丼かすんできた。さすがにうどんか。やっぱり。あっちにしようかな。麺だよね。あんかけほうとう。久々に旅っぽいわ。上がる上がる。これクルズだね。ご飯いっぱいずらね、これ。米いっぱい入ってるから。なんか大きめ。米を。なんか全体的にさ、なんかアメリカンサイズじゃん。東京では出してくれないサイズ。ふいーん。なんか甘いもんたしなみたい気持ちだよね。しばきたいよね。スタバもそうじゃん。串焼き。ロングポテトとかもなんか。まあそうに見えるよ。なんか甘いもんここにはなさそうだね。ああ。生チーズソフトクリームとか。うちこのハイチュウの青リンゴがいっちゃん好き。青リンゴかブドウ。ストロベリー合わないね。ああ。すいません。なんか合わないですね。あれごめん。何ともつら。まあ行くか。なんかもう。棒入れるか。Every second, every day, I spend hoping we never change. Love anew, never wait or hesitate to tell me what is on your mind. Really do enjoy your company. I think you would agree. Just where you'd rather be is right here with me. Make my day in every way. No, I'll be okay when you are around. I just want to stop. でもこれだけあれば十分ですよ。多分。ここ最近バスしますかってる。こっち切ってことでしょ。シャ入っちゃったら返す。確かに。どうすんのこれ。それ衛生的にどうだろう。何度だろう今。あ、本当。飲んじゃうもんね。コーラ飲んじゃおう。生クリームが浮かぶ生乳って書いてある。牛乳で。今思ってたんでしょ。生クリーム。生クリームなんでミルクも。乾杯。思ってた感じでしょうね。はい。ダマみたいな。うん。でもこいつらも浮かんでることに気づいてる。お腹下さないといいな。怖いよ今から山走り。エッグやつ。富士山ミュージアムある。JA の。しかも山梨県さ、水族館あるよ。なんで？富士山ミュージアムって何なんだろう。じゃあ皆さんも一緒に富士山作ってみます。ぬぬめ。燃焼時間が長いんだって。なんだこれ。世界かっこいいんだけど。白い木出ます。歯ブラシあったわ。歯ブラシ楽しい。なんかそこから必要なもの持ってる。あこれが一応ブラシ。おい男はいらねえってかおい。じゃあなんか2本ぐらいありゃみんなでどうにかしていいよっていう。蓬莱。蓬莱。蓬莱。普通中華料理屋さんみたいなところにしよう私。マジか、今から中華行くの？いらっしゃい。あ、ごめんなさい。すごい。
上あったかいね。あ、かわいい。お、しです。一人式です。ティッシュですし。え、これ落ちない？しないんじゃない？さすがに。ドン。はいちゃん落ちた。本当に無理です。どうするこれ。ハンモックええな。ハンモックいいよな。あ、これもいいわ。何や。山のとこ見に行く？ああ、明るいうちに。まあ明日でもいいけどね。そういう。あれ全部すべてそうだろ。巻き帰りで行ける？7時まで空いてんだっけ？ 7時まで空いてる。じゃあ。 2時間。すごい。今日は星見えるぞ。よし。やっていきますか。じゃあやっちゃいますか。目が光る。テラテラしてる。CM みたい。え？なんか今湯気出てたよね。マジ？お、おお。あれ？本当に硬い。マジで軍手欲しい。俺の右手強すぎたわ。俺泡の調節無理でむずいんだよね。家で。かちゃな、じゃあ乾杯できる？乾杯できます。乾杯しようか。ハッピークリスマス。も上撃機関車みたいになってる。もう冷たいの？ほかほかのお肉だと思ったのに。ほんまや。これなんかアパの水これ。うん。アパの同じ人がいる。うん。タンあったかそう。高い。高い。うんうん。うん。タンうまい。うん。すんごい冷たい。いや、シャリって言ったよ。マジ？でもスライスした時からか。じゃあ外で冷たいもん食って。いや、マジでやばい。普通に火の粉の近くにこの火がここにあるのおもろ。初心者すぎる。すべての初心者。ラーメンちゃんとかな。今何度なんだろなんか全然いけるね。ああ。めっちゃ凍ってる。うちらに残されたのはそれだけか。火。う。はい。どのタイミングですか？あ、でも、あ、意外と。ほぼほぼ。でも結構時間との勝負じゃない？この炭ってか火はもう火の量できる。確かに超かも。じゃあ両方。両方使います。もはや外で焼いてこっちに持ってって食べる。ありです。まだおろしてよ。鏡どうも。チェック。早っ。安心とね。安心と信頼の実績。厚切りジェイソンだから結構かかりそうだね、時間。うん。いい音ですよ。いやーん。ああ。高いで。ブラッシュブラッシュ。
なんかないかな。ちょっと探してこようかな。どうぞ。あ、全然上手。はい。うん。ベーコンうま。いただきます。ベーコンうまい。うん。サンドウィッチにしたんだ。うま。イノシシ。まあじゃあ普通に豚肉ボトルか。豚肉ほうとうで。お茶全部のつもりで入ってる。あ、お茶大量の。そうだ。うまそう。だけどセンターに置いてくれない。これこうやってやってる。もう俺が動くわ今。もういい、俺が動く。第二のメイン。この旅の。もうかぼちゃでどう。かぼちゃでかいね。うち今人参食ったもんね。かぼちゃ出てきた。どうですか。うまい。これ何？ビールは。なんかね、わかんない。いや、いや売店にて販売中。言ってよ。いや、うちコチュジャンとかかなって。開けたらこれだから。うはよくうまい。てかこの後何するの？富士のふもと行くんじゃないか。ちょっと調べて富士どこまで触れる。富士山スカイラインってのがあってそれで5合目まで行ける。だから高速道路乗ってその5合目までいけんじゃん。5合目ってどこぐらいの高さ2400メートル。結構だいぶすごくないしれっと高尾山超えてる。全然超えてるよ。スカイツリーが600メートルが大体武蔵だから4倍4倍乗用車で行ける日本で最も高い地点だよ。行ここっちもか。しかもこれあれじゃん、空港じゃん。う。はーちゃん照らされてる。光った。白飛びしてるじゃん。まぶしい。まぶしまぶし。ダメだ。もうここでウェイってするしかないんじゃない。寒い。キンキンに出やがる。調べてなんで俺出てこなかったんだろう俺それ。でもさっきさ標識見たらさ、富士スカイライン全線営業中みたいな書いてあったんだけどさあもう見えないね。雲でちょうどね。寒い。まだ暑かった。結構やられてんだけど。マジ？ガチか。こちら反対ライセンス。ありがとうございます。カナダ消えた。
るやつあできるやり方わかんない。私はわかんないこんなんや普通に走るよりも重力を感じるどうやってやんだろう。右足って思わない。もう死にます